さん、ナマステ。私はカンナ・アニタと申します。ネイル大学で日本語、日本文学史などを教えています。今日のモジュールの題は、古事記の伝説です。これは、ペーパー6の古事記というモジュールの古事記2という題に属しています。これは古事記の2に相当します。それでは最初に目的から入ります。このモジュールを勉強してどんなことを学ぶかというと、古事記に整理されている伝説の種類と内容を学びます。それを学んでから古代の日本人の信仰、伝説文化の理解を深めることができます。2番目のポイントは、アマテラスの大神を招くために鏡をかけた話という岩屋の塔の神話を紹介します。3番目に、スサノの御事がヤマタオルチを退治する伝説を紹介します。稲葉の白うさぎの神話の概要を申し上げます。5番は、仁徳天皇の例を取り上げて、お国見のことを知ります。古事記とは何でしょうか。古事記は日本最古の古典文学の作品ですね。前のモジュールでも勉強しましたが、古事記はできたのが和土年号の5年、つまり712年のことです。編纂の詳細を申し上げると、やはりその内容には第40代の天皇、天武天皇の勅命によって古事記が編纂されました。それに手伝ったのは語り部の日枝のあれが読み習った内容を記述して日本の天皇の系譜に関する内容を小野安丸が整理し、それに前書きを記して第43代目の元明天皇に献上されたことです。内容から言うと、古事記においては神話と伝説も歴史的な内容もあります。上巻、つまり第一巻は神代の末期です。大和国の建国神話と伝説の記述があります。中巻から歴史代の記述が始まります。神武天皇から王神天皇、日本の歴代の最初の天皇、神武天皇から王神天皇の時代までの記述があります。第三巻は、つまり下妻期に仁徳天皇から推古天皇までの記述があります。それでは一番最初に取り上げたい伝説から始めます。それは前も
仕上げたように、アマテラスの大神を招くために鏡をかけた話という岩屋の塔の神話です。そのあらすじは次のようです。アマテラスの大神とその兄弟のスサノのミコトの話です。この伝説の主な登場人物は、アマテラスの大神とその兄弟のスサノのミコトです。実はアマテラスの大神との制約によって、スサノのミコトが高間原にとどまることが許されたのですが、その後の彼の行いはひどいものでした。アマテラスの大神が持っていた神田、天の真田と長田を、スサノノミコトは春には用水路を壊したり、水を埋めたり、あぜを壊したりしてお邪魔しました。秋は馬を放して田を荒らし、アマテラスの大神が神城祭を行っていたとき、その部屋にこっそり入って愚僧を散らかしたりしてお邪魔しました。ご存知の通り、神城祭とはその年に採れた米など収穫を神に備える祭りが行事のことです。ある時のことです。アマテラスの大神が神絹を織るために神聖な機織りの宮殿に入りました。これを見て、スサノノミコトがその宮殿の屋根に上がり、穴を開けました。それから馬の皮を剥いで、その穴から放り込みました。それを見て、アマテラスの大神は大変驚き、機織りの火で怪我してしまいました。スサノノミコトのひどい行為に怒ったアマテラスの大神は、天の岩屋に入り、岩戸を閉めて自分の閉じこもりました。このため、国中の光は失われ、全部真っ暗になりました。昼と夜の区別もつかない状態になります。そこで、八十万の神々は天の安川のほとりに集まりました。そして、今どうすればよいかを話し合いました。その時、重い金の神が一つの案を思いつきました。まず、常世の長鳴き鳥、つまり不老不死の国の鶏を集めて長鳴きをさせました。それから立ちから王の神を岩戸の脇に立たせ、天の小屋根の御事と二玉の御事の二人が取ってきた天のかぐやまのたくさんの榊の上の枝には、八坂にの四つの飾りをかけました。その中の枝に八田の鏡、つまり大きな鏡をかけて、下の枝には青や白いの麻のぬさをかけました。
また岩戸の前で天のうずめの御事に手にちまきの矛を持たせました。それからかぐ山の榊を頭飾りにし、冠のようにかぶらせました。日陰のくずをたすきにし、火を焚き、桶を伏せてその上に乗せ、歌い、踊らせ、みんなで祈祷しました。アマテラスの御神は、外が騒がしいのを聞いて、不思議に思いました。私が岩屋に隠れているので、外は夜なのになんでみんな楽しそうに騒いでいるのかと、少し岩戸を開けて外の様子を覗きました。大力の雨の立ちからの御事が岩戸を開き、お御神を迎え出し、再び夜の中が明るくなりました。やそよろずの神たちは、アマテラスの御神、どうか岩戸の中にこもるのをやめくださいと頼みましたが、アマテラスの御神はスサノの御事の恋は許されないものです。彼が高間原にいる限り岩戸からは出ないとおっしゃいました。やそよろずの神は、ではスサノの御事は罪のあがないとして高間原から追放いたしましょう。アマテラスの御神はこれを聞き入れ、世に光が戻りました。その後、スサノの御事は髪を抜かり、手足の爪を抜かれて、高間原から追放されました。この神話は日本文芸の由来を説いた話としてもよく知られています。そして、スサノの御事を中心に、ヤマトオロチの大地の神話が続きます。ヤマトオロチの大地の伝説。高間原から追放されたスサノの御事が地上で出雲の国にある日の川の上流に着きました。その周りに人があまり見当たらなかったのです。ところが、スサノは川の上流から流れてくる橋を見つけました。橋を見て、彼は川を遡ってみることにしました。なぜならば、橋があれば、近くに誰か人間もいるはずです。思った通り、しばらく行くと、年取った夫婦が娘を中に置いて、泣いていました。そこで、スサノが、お前は誰かと尋ねると、おじいさんは、私は大山積の神の子で、名前はアシナズチと言います。妻の名前はテナズチ、娘の名前はクシナダ姫です。と答えます。スサノはさらに泣いている訳を尋ねました。すると、おじいさんは、私どもには8人の娘がおりましたが、ヤマタノオロチが毎年やってきて一人ずつ娘を食べてしまいました。今年もまたその時期が迫っています。と答えました。これを聞いてスサノは自分の出身を告げ、そのクシナダ姫を妻に差し出すことを条件に、ヤマタオロチの退治を引き受けると約束しました。そして、クシナダ姫をクシの
姿に変えて、老婦人に強い酒を作り、それを柿を巡らして作られた8つの大きな壺に分けておくように指示しました。しばらくすると、オロチが姿を現します。8つの頭をそれぞれの大きな容器に入れて、酒を飲み終わると、その場で寝てしまいました。それを見たスサノは、自ら統括の剣を引き抜き、オロチに切りかかり、ヤマタオロチを征伐しました。そして、ヤマタオロチの尾を切り刻んだとき、なんと、統括剣の刃が欠けてしまいました。これを不思議と思い、見てみると、そこに太刀が現れます。スサノは、これをアマテラスに献上して仲直りをしようとしました。これはヤマタオロチ退治の伝説です。稲葉の白ウサギ。これも古事記の代表的な伝説です。大国主の御神は7人の兄弟の神と一緒にみんなで稲葉の国に向かっていきました。その旅の目的は稲葉の八神姫をめとることでした。その時、兄弟のみんなが自分の荷物を大きい袋にまとめて大国主に担がせました。途中で川を向かれたウサギが地上に横たわっていたことが見られました。兄の神たちはウサギにいたずらに、お前は海水を浴びて風の吹くのに当たって高い山の頂に横たわっていれと勧めました。ウサギは教えられた通り山の頂に横たわったんですが、その海水が乾く。そうすると、体の皮が風に吹かれ、みんなはげられてしまいます。そして、痛くて苦しみながら泣き伏していたところ、最後にやってきた弟がウサギを見て、その詳細の話を聞きました。ウサギが次のように答えました。私は沖の島に行って、ここに渡ると思ったが、渡る方法がなかったです。それで、海を渡るために、そこにいたワニを騙し、次のように頼みました。私とお前と比べて一族の多い少ないのを数えたいと思います。そのためにお前は自分のワニがそうしたら、私がその上を踏んで走りながら声に出して数えて渡ろう。そうすれば私の一族とどちらが多いかわかるだろうと言いました。このように言うとワニたちが言われた通りしました。このように私は地面に
降りようとするときに、私はワニに対して、お前は私に騙されたんだ、と告げました。その時、一番端にいたワニが私を捕まえて、私の皮をすべて剥いで取りました。それで泣いて困っていたところ、先にいらした神々が私に教えて、海水を浴びて風に当たったところ、そこに横たわっていようと言いました。神々の教えを従うと、私は体中は傷ついたのです。という次第を語りました。そこでその神がウサギに教えて、今急いでこの川口に行き、清水でお前の身体を洗って、すぐにその川口の鎌の花を取り、敷き詰めて、その下に横たわり、転がればお前の身体がきっと元の肌のように治るだろうと言いました。それで教えた通り、ウサギの身体は元通りになりました。これは稲葉の白ウサギのことです。このウサギが弟のお国主の御神に次のように言いました。あなたの兄弟の神々はきっとヤガミ姫を手に入れるために行きましたが、彼らは彼女を手に入れることはできないと思います。それに対して、あなたが兄兄弟全員の荷物の袋を背負ってはいても、あなた様がヤガミ姫をきっと手に入れるだろうと言いました。他にいくつかの出来事もありましたが、最後に弟の兄弟はウサギが望んだ通り、ヤガミ姫と結婚なさいました。これは大国主の伝説、つまり稲葉の白ウサギの伝説です。次の話は仁徳天皇の国見の話です。これは古事記の第3巻にあります。仁徳天皇の国見の話。昔日本で高いところに登って国の事情を眺め渡すお国見という行事がありました。これは古事記の仁徳天皇と関連する話がよく知られています。仁徳天皇は高い山に登り、四方の国を見渡していました。国民はみんな貧しいのだと思いました。これを3年間、国民の納税と賦役の義務をことごとく免除せよと決めました。その結果、宮殿は荒れ放題になり、至るところでようになりました。しかし一切修繕せず、雨漏りは器で受け、天皇は盛らないところに場所を移して過ごしました。3年後になると国見をするようにしました。国中にかまどの煙が満ちていました。天皇は
国民は豊かになったと言いました。そこでみんなに税を納めさせ、不易の義務を果たすことにしました。こうして人々は風、海域に苦しむことなくみんな栄えました。仁徳天皇の政治をたたえて、聖の帝と名付けられた。仁徳天皇に関するこの話は、最初の日本政治構成の形を象徴しています。また仁徳天皇は聖の帝として、また彼が治めた時代は聖の聖の例として挙げられています。これは日本政治に関する考え方の基本的な思想です。最後に、古事記は日本の天皇家や大和の国の建国作りに関する神話伝説、歴史的な内容を語っています。編纂者の小野安丸がそれぞれの天皇の名前とその天皇に関する情報を時代順に整理して記述しました。このように古事記では歴史書の事実性の濃いものを語るスタイルもあると同時に、内容は叙情的なものも含まれています。歴史より文学性がある作品として評価されています。